はい、今日は山手線の全部の駅を解説してみようと思います。なんで山手線を解説しようと思ったのかというと、このポッドキャストのチャンネルでね、YouTube を開くと、他のポッドキャストやってる方とか、そういうチャンネルが出てくるんですけど、やっぱり日本のおすすめスポットとか、東京のおすすめスポットとか、そういうのが上に出てきて、私もそういうの撮ろうかなと思ったんだけど、なんかただおすすめスポット紹介するだけじゃ面白くないなと思って、私だから撮れる内容ってあるかなって思ったら、東京生まれ、東京育ちの私だったら、全部の駅を解説できると思って、全駅詳しくおすすめスポットとかそういうのは言えないんだけど、とりあえず全駅ね行ってみたいなと思って、やっぱり都内一周してるね山手線がやりやすいんじゃないかと思って、みんなもきっと東京に来たことある人だったら山手線使ったことありますよね。きっと緑の電車ですね、 JR の。他の JR の電車もねいろいろありますけども、一旦山手線ということで、東京、渋谷、新宿、池袋とか有名どころが全部山手線にあると思うので、やってみたいなと思います。山手線って全部で30個駅があるので、しかも30個全駅、私多分降りたことは全駅あると思うんだけどね、乗り換えとか含めて。でもそんなここは何がある、何が特徴とか多分言えない駅もあると思います。じゃあね、一番最初はやっぱり東京駅から行きましょうか。新幹線の始発終点の東京駅ですね。東京駅はやっぱり使うって言ったら新幹線乗るときですよね。東京駅もすごい広いけど、東京駅は待ち合わせがすごい難しい。もうあれ、何階とか、その地下とか、1階、2階、3階とか、まずね、そこの待ち合わせがすごく難しいのと、あんまり特徴がないなと思って、ここに行けば会えるみたいな。渋谷駅とか池袋って結構あると思うんだけど、東京はね、待ち合わせがね、本当にね、大変だなと思います。でも東京駅はね、丸の内、とっても綺麗ですよね。そもそも東京駅すごい綺麗だから、一回は生で見てほしいなと思います。はい。東京の次といったら、有楽町。有楽町は東京駅からも歩いてすぐ行けますね。銀座がすぐ近くにあるけども、有楽町はね、結構行くかな。有楽町はなんで行くかっていうと、カフェもあるし、家族が通ってる病院が有楽町にあったりするんで、結構行きますね。その間カフェで待ってたりするんだけど、有楽町私昔すごい行ってたんですよ。なんでかっていうと、有楽町に大きいサンリオショップがあるんですね。だからキティちゃんとかサンリオ好きな人はぜひ有楽町は絶対行ってほしいなと思います。歩いて5分ちょっとぐらいかな。大きいキティちゃんのモニュメントがあってすぐわかると思うんだけど、1階にキティちゃん専門のお店があって、2階に他のサンリオのキャラクターもいるんだけど、そこはね、イベントとかやったりしてるんだけど、でももうここ何年も行ってないですけどね。はい。じゃあ次、有楽町の次は新橋。新橋はね、サラリーマンの街、飲み屋がいっぱいあるっていう感じですよね。新橋って言ったら、テレビ局とかね、ありますよね。日本テレビ、日テレがあるかな。だから、その広告会社とかテレビ関連が集中してるかなと思います。新橋は、なんか営業の時に多分新橋駅は降りて歩いたことあると思うけど、あんま行かないかな。
お台場好きでお台場よく行くんですけど、お台場方面行くときに新橋で乗り換えていくかなと思います。次は浜松町だね。浜松町は、なんかパッと出てこない。浜松町。会社があるなっていうイメージなのと、そうね、とても綺麗ですよね。なんか再開発されてると思います。はい、浜松町以上。次が田町。田町も、浜松町のね、もうすぐ隣ですからね。ここも再開発されてる。ここもビジネス街ですよね。田町ね。都営浅草線の三田駅イコール田町駅ですよね。はい。それぐらいの印象です。次が高輪ゲートウェイだね。高輪ゲートウェイは、数年前にできた駅だよね。高輪ゲートウェイは、行くかな？本当品川駅、次品川駅なんだけど、歩いてすぐなんで、高輪に用事があるときは、品川から行っちゃうかな。でも品川駅が結構大きいからね。で、やっぱ新幹線あるし、もういつも人すごいですよね。高輪ゲートウェイはね、ちょっと記憶ないかも。どんな駅かって今パッと出てこないですね。はい。で、次が品川駅だね。品川駅はね、結構好きですよ。空港行くのにもね、品川駅から羽田空港、品川駅からは行かないんだけど、なんか空港行くのも、新幹線乗るのも結構品川通る人が多いんじゃないかなとは思うんだけど、駅がね、もう本当に天井も高くて、すごい綺麗ですよね。あれだ、品川は入管があるんだ。入国管理局があるから品川行くんだ。品川駅からバスだけどね、入管に行くときは品川駅から行きます。入管行くのって基本平日なんだけど、いっつもすごいですよ。朝から人。みんな入管がオープンする時間に合わせていくからこそ朝すごくって、バスの列もすごいし、タクシーで行く人もいっぱいいるんだけど、タクシーもすっごい並びますね。だから品川は入管に行くときに行くかな。はい、次は大崎駅だね。大崎は、ここもオフィス街っていう印象かな。あんま行かないですね、大崎駅は。でも、すごい綺麗な駅っていう印象です。で、大崎の次が五反田だね。五反田は、そうだな。駅はすごいちっちゃめだから結構好き。やっぱり大きい駅って改札出てから目的地に着くまでとか地上に出るまでが人混みの中行くっていうのが私好きじゃなくって、だから小さい駅、改札ピッて出たらすぐに外に出れるような駅はそんなに嫌いじゃないんですけど、五反田駅はいいですよね。で、地下鉄も通ってるし、結構美味しい飲食店とかコスパがいい飲食店がある印象だね。でも遊ぶスポットとかはあんまりないかな。なんか昔ながらの街っていう印象が私にはあります。次は目黒だね。目黒はこれも五反田から歩いて行けちゃうけど、やっぱり目黒川の桜は観光スポットとして有名ですね。目黒は結構人住んでるんですよね。五反田もそうだけど。あそこら辺歩いてると綺麗な家がたくさんあります。一軒家とかもあるし、私
日本語学校働いてた時に目黒の駅前にある中華料理屋さん、そこがすごい高いんだけどとても美味しいとこで、多分予約しないといけないけど、そこがすごいいいお店だったなっていうのを覚えてます。日本語学校のその当時の理事長がその時の新人メンバーを連れてってくれたんですよね。はい。目黒の次は恵比寿だね。恵比寿は恵比寿ガーデンプレイスがありますね。恵比寿駅は楽しいと思う。お買い物もできるし、カフェとか、食事もたくさんあるから、ただ歩いてるだけで楽しいですよ。恵比寿カフェとか調べたらたくさん出てくるかな。前に東京観光ツアーのアカウントで恵比寿のアイス屋さんを紹介したと思いますが、あそこもおすすめです。はい、恵比寿の次は渋谷ですね。渋谷は私はもちろん人混みがすごすぎるのでそんなに行きたいと思う駅ではないんだけど、渋谷は結構縁がありますね。日本語学校も渋谷にあったし、仕事関連でね、結構渋谷、その東京観光ツアーのあそこのメイン拠点も渋谷なんですよね。あとはそうね、渋谷の病院、健康診断行ってるのも渋谷の病院だしね。渋谷駅はね、もう何でもありますよ。駅はずっと工事してます。で、渋谷駅、もう本当に人すごいけども、駅ビルね、ヒカリエとかスクランブルスクエアとか、最近できたのは桜ステージとかもできましたね。もうお買い物ももう何でもできるけど、わざわざ渋谷で買い物しなくてもいいかなとは正直思います。やっぱ人がすごいんで。で、だって今渋谷駅前のハチ公、忠犬ハチ公ってね、犬の銅像がもうすごいですもんね。列が、写真撮るための列が。そんな私が日本語学校通ってた時、並んでるの見たことなかったけど。で、センター街を通って、いろいろお買い物するお店とか有名なレストランとかありますけども、渋谷はね、坂が多いんですよね。センター街を通っていたとこは、道玄坂があって、その反対側は宮益坂って言って坂なんですよね。私の通ってた日本語学校、通ってたというか勤めてた日本語学校は道玄坂の上にありますが、駅から10分ぐらい歩くけど、センター街を通らなくても行けるんで、とってもいい場所ですよ。やっぱ食事とかね、買い物には困らないね。渋谷駅に学校があるとね。はい。っていう感じで、渋谷はもう Google があります。会社はね。はい。じゃあ渋谷の次は原宿ですね。渋谷駅からも歩いてすぐなんで、渋谷から原宿、原宿から渋谷どっちでもいいんだけど、行く場合は電車より絶対に歩いた方がいいと。これはもう私が小さい頃からもうそれは思ってましたね。タクシーも乗るよりもうほんと歩いちゃった方がいいなと思います。原宿は今は駅がちょっと大きくなってちょっと綺麗になったけど、昔は原宿駅っていっぱい人が乗り降りするのに駅小さかったし、そんな綺麗じゃなかったですね。原宿駅はもう山手線しか通ってないからね。だから原宿行きたい人はみんな山手線に乗って、原宿は若者の街っていうのかな。全然今はね、若者だけじゃないと思うけども、でもなんだか私が学生の時、やっぱ遊ぶと言ったら原宿ってなってたかな。原宿行けば何でもあるって、安くて、竹下通りにね、いろんなお店あるから、そこで買い物終わるし、結構安いし、で、なんか食べ歩きとかしながら、今人多すぎて、特に休日とか食べ歩きもできないですね。人にぶつかっちゃうと思います。でも
本当新しいお店ね、しょっちゅう入れ替わったりとかして、やっぱり原宿、渋谷、楽しいなとは思いますね。でも今私平日に動けるから、平日に行けるから楽しいけど、休日には行きたくない場所といえば渋谷、原宿ですね。次は代々木。代々木は、代々木に行く用事ってあるかな？会社とかあると思うんだけど、代々木ないですね。じゃあ次行きましょう。新宿ね、もう巨大ターミナルですよね。新宿はやっぱり乗り換えで行くし、都内に住んでる友達とご飯行くってなって一番集合しやすいのが新宿のことが多いですね。どこに住んでても、神奈川とか、そっちの方だとしても新宿は一本で行けたりするから、新宿で結局集まることが多くなりますね。新宿でご飯食べるときは外に出るっていうより、駅ビル、ルミネとかあるんですけど、そこの上のレストラン街で食べることが多いけど、そこもやっぱり土日のランチとかはすごい混んでますね。でも美味しいお店ばっかりです。新宿は新宿御苑とかおすすめですね。新宿駅からちょっと歩くけど、すごい綺麗でいい場所ですよ。桜の時は綺麗だし、おすすめのスポットですね。新宿はバスターミナルがあるんで、今はもう乗らないけど、バスでどっか行くとか、夜行バスで行くってなったら、新宿から乗ることが多かったですね。新宿といえば今はワンピースベースショップができたんで、前に話したけど、それで直近行ったのはその時かな。新宿に行ったのはね。新宿の次は新大久保ですね。新大久保はね、もう昔から韓国カルチャーですよね。私、新大久保はね、そんなに行かないんですよ。まず道が狭すぎる。駅も小さい。で、友達でそういう韓国グルメとか、そっちのカルチャーが好きな子がいるんで、その子たちとご飯行くときに初めて新大久保行ったかな。今まで多分2、3回しか行ったことないです。で、新大久保の横というか次、高田馬場ですね。高田馬場ってなんか初めて聞いたとき変な名前と思いませんでした？今は全然思わないし慣れたんですけど、高田馬場も新大久保とつながってる感じだから道が狭いですよね。でも美味しいラーメン屋さんがあるイメージがあります。ちょっと具体的にどこかは忘れちゃったんだけど、はい。高田馬場の次は池袋ですね。池袋は人が多いのであんまり好きではないけどよく行きますね。池袋はお買い物もできるし、結構美容院とかネイルとか池袋行ってたけど最近は行ってないですね。あと池袋といえばやっぱりオタクの街なのかな。池袋東口に行くとサンシャインシティがあって、その奥に今私も行かないんだけど、もう何年前、10年前とかかな。もっと前からね、もちろんあるし、逆に今あるのかわからないんだけど、オタクが集まる場所が、で、そういうお店がたくさんありました。そこで、ね、毎回コスプレしてる人もいるし、そういうイベントやってる時もあるし、池袋といえば、デュラララっていうアニメがあるんだけど、やっぱね、池袋イコールデュラララだなっていう、その平成のアニメですけどね。デュラララってどうだろう、世界であんまり話題にならないかな。そこが池袋が舞台なので、私の中ではそのイメージが強いですね。あとアニメのイベントたくさんやってますよね。
池袋の次は大塚。大塚はね、ごめんなさい。何のイメージもないし、降りたことないかもしれない。はい。次は巣鴨。巣鴨は、私なんで巣鴨がおばあちゃんの町だって認識してるんだろう。本当かどうかわからないけど、小学校の時に読んでた少女漫画、ギャルズっていう漫画があるんだけど、そこでね、巣鴨はおばあちゃんの原宿だみたいなのを、確かその漫画だったはず。で、それギャルの漫画なんで、舞台が渋谷、原宿、あと池袋の時もあったけど、そう、それのね、やっぱね、イメージがずっとあるんですよね。巣鴨ね。まあ、なので行ったことはないです。で、次が駒込。駒込か。いつも通るけど、駒込、本当に印象がないな。でも、大塚駒込らへんって、どうだろう、住んでる人はいるかも。一人暮らしとかで。だから山手線沿いの中では比較的住みやすいんじゃないかな。家賃も含めてね。やっぱり渋谷とか池袋、新宿ってなると高くなっちゃうからね。はい。次は田端だ。田端ね。山手線と京浜東北線の乗り換えっていうイメージですね。西日暮里。西日暮里は、あれだね、乗り換えだよね。空港行くとき、西日暮里乗り換えるなと思います。次が日暮里。日暮里か。日暮里。ここら辺やばい。全然印象がないっていう。日暮里ないな。日暮里の次は、うぐいす谷。うぐいす谷か。わかんないな。うぐいす谷通るけど、意外とでもうぐいす谷降りる人多い気がします。うぐいす谷って何があるんだろう。本当に何にも聞いたことないです。次、上野、よかった。こっからまた、喋れます。上野駅ね。上野駅はよく行ってましたよ。上野博物館もあるし、上野公園、桜が有名ですよね。上野は、そのラーメン屋さんとか、あと美味しい中華とか、あと上野駅って、お酒飲む、何あれ、なんか、外にちょっと出てる居酒屋ってなんて言うんだろう。私、ああいうとこ行かないんですよ。でも、ああいうところでお酒を飲んでる YouTuber の動画はよく見ます。これ楽しそうだなと思いながら。でも私は、お酒は好きだけど、ああいうお店は好きではないので、私はね、いつもそこの横を通りながら、ああ、人いっぱいいるなと思いながら。でもすごい楽しいと思いますよ。ぜひ、上野駅は行ってほしいかな。はい。で、上野の横、隣、というか次の駅は、御徒町だね。御徒町は、もう上野から歩いてすぐだし、つい先月ぐらい御徒町行きましたね。友達がお酒のイベントをやってて、その場所が御徒町だったかな。あとは、私の新卒で入った会社が、御徒町駅ではないんだけど、そこら辺に近かったから、よくお使いとかで、御徒町とか、次の秋葉原には行ってましたね。で、次が秋葉原、秋葉ですね。まあ、秋葉といえば、オタクのエリアって言われているけども、まあ、IT の会社もたくさんあります。秋葉は、まあ今はわざわざ秋葉まで行かなくても、グッズとか買えるんで、わざわざ秋葉に行かないんだけど、つい先月行ったのが、ドンキに行きたくて、で、秋葉が、近かったんですよ、そこから。ちょっとドンキでね、コラボしてるグッズが欲しくて行ってみて、結局グッズなかったんですけどね。
もうすぐなくなっちゃう、そういう限定のものって。で、秋葉のドンキ、平日のお昼頃行ったんで、人全然いなかったし、もう観光客の方しか見なかった。がね、すごい、秋葉は本当に、日本人とその観光客というかね、海外の方、同じぐらいの比率なんじゃないかなって。でもサラリーマンは多いですよね、ここら辺ね。で、秋葉の次は、これ最後だ。神田。神田。神田か。神田はね、中央線乗り換えで神田使うかな。多分。でも神田駅で降りてどっか行くとかないな。改めて見ると神って書くからなんかかっこいいね。神田駅ね。会社もあるし、その東京と秋葉原に挟まれてるから、なんかそこら辺で友達と会いたいなとか、あとは友達と作業したいなとかいう時に、東京秋葉だと人が多すぎるから、あえて神田とか四谷とかにして集まるとか、そういうのはあるかな。なんか全駅言えるぜみたいな感じで言ったのに、大塚とか駒込、田端らへん全然印象がないっていう。どこが住みやすいとかね、ちょっと私住んだことはないので、山手線沿いに。ちょっとわからないけど、でも山手線平日とかなんか一周とかしたら楽しいんじゃないかな。やっぱりそのお店、美味しいお店はね、各駅絶対あるし、逆に渋谷とか新宿じゃない方が予約せずにすぐ入れたり、穴場のお店があったりしますよね。じゃあ今回は山手線一周の解説でした。最後まで聞いてくれてありがとうございました。バイバーイ。